ゴミ屋敷という現象がですね、現在、社会にあるわけです、日本社会に。ここに写真を示しましたが、これは名古屋の、我々有名なゴミ屋敷で、鉄筋コンクリート3階建ての非常に大きな屋敷が全てゴミで、埋まってると。このゴミがその生活の中から出てきたともちょっと思えないというか、ものすごく量が多いもんですからですね、本当にこれだけ物を買ったのかというような感じもしますが、いずれにしても、あるわけですね。で、ここの人は、これは資源だから別にゴミじゃないよとこう言っておられるわけですね。それで私はですね、このゴミ屋敷の報道がありますとですね、常にゴミ屋敷ってのはけしからんというコメンテーターばかりなんですね。確かに実はゴミがその外に溢れていようとないとですね、例えば自分の家から隣の隣というか向こう隣って言いますかね、例えば道路を隔てた向こうにゴミが満載している部屋を見るとですね、それだけでやっぱり気分が悪いですからね。ですからやっぱり街の美観とかいう点から言ってもちろんですし、から危険という点でもそうですし、あらゆる点で、ゴミ屋敷ってのはある意味で困るんですよね。だからその人に早く片付けてくださいって言うのは当然だと思うんですが、この当然なところからもう一歩踏み出さなきゃいけないと思うんですよ、私は。まず相手の言い分を、一応理解すると。それから2番目が、こういうふうになった社会的背景っていうのを考えてみるっていうことをしないとですね、やっぱり村八分みたいになっちゃうんですよね。こういうことが一つ一つきちっと考えていくっていうことが大切じゃないかと思うんですね。で、まず相手の言い分っていうか、ゴミ屋敷の人の言い分なんですが、第一はゴミは資源だ、そのうち片付けるよ、人のうちがゴミに埋まってるのは何が問題なんだ、こういったことが主ですね。で、まずはゴミは資源だと言ってるのはお役所なんですよ。これはリサイクルが始まってから、本当はゴミは資源じゃなくて全部焼却しなきゃいけないもんなんですね。これを見たらもうそれはわかるんですけど、例えば段ボールを回収すと、紙の一部は回収できますが、そんなことはあんまりやってると、日本の森林のようにですね、利用率が40%ぐらいというふうに下がってくるわけですね。それでかえって山が荒れて、台風の時に流木が流れて川が氾濫するという、そういう環境被害があるわけですね。やっぱり日本人が使う紙の量をある程度減らすのはいいとして、やっぱり日本の森林が成長した分だけ使うと。で、不足はリサイクルする。これが実はちり紙交換屋さんのリサイクルでしたね。っていうのは、缶がやりますと無理やりやりますからね、森林がもう破壊しようが何しようが、紙のリサイクルをするわけですが、実は適正な紙のリサイクルというのは、我々良質の紙を2、30%リサイクルするというのが一番いい状態なんですね。ところが、環境運動家なんかが騒いで、結局100%リサイクルということになって、100%リサイクルということになると、これはものすごく環境を汚しますからね。そういうことになって、これも嘘だと。それからもちろんプラスチック類は使えません。もちろん使えないところがないわけじゃないんですよね。例えば非常に品質の悪いプラスチックでもいいような、杭だとかそういったものでいいんですけども、プラスチックはだいたい1年に1400万トン生産されているわけですが、そのうち2、30万トンはですね、そういう低品位のプラスチックでいいんですけども、つまり回収プラスチックで、わずか1%ぐらいだと思うんですよね、私は。せいぜい。ですから、プラスチックは基本的にはリサイクルできない、つまり資源ではないんですよね。これもしょうがないんですよ、その何のかの言ってもですね。それからもちろん他のものは資源ではありません。ということは、まずここでですね、変な日本のそのゴミは資源だと、ゴミは分別したら資源だというのをまず直さなきゃいけないと思うんですよ。まずはまともなこの日本にしなきゃいけないと思うんですよね。それした後に、今度はですね、このゴミ屋敷の主人のところに行って、申し訳ありませんでしたと、今までゴミは資源だと言ってましたが、これは間違いでしたと、利権かなんかをバックにしたもので、ゴミは資源ではありません、だからゴミ屋敷、あなたのところにあるゴミはこれ。ということが2番目に、今度はそのうち片付けるよっていうのがいますから、人に迷惑もかけるんで、私たちも手伝いますから、とりあえずはきれいにしましょうと、いうことを、やっぱり、これは社会活動としてやった方がいいんじゃないかというふうに思うんですね。では、それから人のうちにゴミがあってもいいじゃないかっていうのもですね、やっぱりこれは、
社会というのがどういうふうになっているのかということを、説明する必要があると思いますね。社会というのは自分一人が良ければいいというわけではない、それから美観というのも非常に大切だ、ここまで踏み込んできますとですね、ヨーロッパなんかで、私ヨーロッパがいいと言いませんが、ヨーロッパなんかで美観というのがですね、そこに住む人たちの一つの権利であり義務であるということが定着してるんですね。ですから木一つでもちゃんと飼っておかなきゃいけない、それから外の壁を例えば塗るときに隣の家との調和を取らなきゃいけない、こういったことが社会的なコンセンサスになってます。恥ずかしいことに日本では江戸時代まではそうだったんですよ。明治になってからそれが崩れたんです。個人主義がはびこってですね、やっぱり個人の権利と社会の義務って言いますかね、そういったものの調和をですね、現在では取れなくなってしまってるわけですね。大学学校なんかでもそういうことを教えてないわけですよ。皆さんは個人としての権利ありますよってここまで教えてるんですけども、だけどみんなで一緒に住むという社会の義務もあるんですよ、こっちも教えないといけないんだけど、権利だけ教えてるわけですね。ですからとりあえずゴミは資源ではないということを、ゴミ屋敷の人にちゃんと言うことと、それからとりあえず片付けるってことに対して私たちも手伝いましょうとこう言うということと、3番目はやっぱり学校でもですね、社会における個人の、できる範囲というものをはっきりとコンセンサスを日本社会で取っておく必要があって、それを教える必要があると思います。もう一つはこれ社会的な背景ですね。やっぱりですね、個人にはの人生には辛いことがあるんですよ。やけになりたいこともあるんです。それから人に目立ちたいという気持ちができる時もあるし、それから何かこう、例えばですね、私なんかもそうですが、月曜日と木曜日にゴミの収集があります。それも時間も限られております。で、私もですね、割合とそこにその時にいない時がありましてね、そうすると捨てられないわけですよ。それで運が悪いと2、3週間捨てられない。ところがカラスもいるし、ゴミも放置してるわけいかない。自分のゴミがカラスにつつかれて道路中に待ってても、現在はみんな知らん顔してる。その中に例えば僕のパンツもあるとする。パンツも時々は捨てますからね。だからそういう心配があるわけですよ。こういう非常にギスギスした市役所もですね、そういう人の世話ばかりするわけいきませんけども、ゴミの収集にあたってはですね、本人、住人が原因でないゴミが散乱しているような場合はですね、やっぱりちゃんとそこを始末して、親切にしてあげると、人間と人間の付き合いができるような市役所であり住民であるということがやっぱり欠けてるんですね。ですから、なんかうっかりゴミが捨てられない、もう3つか4つになる、そういうことがきっかけになってなる場合もあります。それからもう一つ、非常に乾燥した社会っていうんですかね、人の心というものが後退して、お金とかそういうもので全部片付けるという社会ですね、こういった社会を直していくという必要があると思うんですね。私なんかはゴミ屋敷を見て、あ、かわいそうだな、社会にどういう問題があるのかな、彼を取り巻く環境というのはどういう環境なんだろうかというふうに思うんですね。だからそういうことを考えて社会に潤いをもたらしたりですね、人があんまり追い詰められたりなんかしないような社会ですね。例えば私パチンコ依存症の人の症例というのをじっくり見てみますとね、パチンコが悪いんじゃないんですよ。全然パチンコが悪いわけじゃない。パチンコは非常に健全な遊びなんですが、悪いのはですね、パチンコ以外にもう人生というのがほとんどなくなった人、そういう人なんですね。例えば主婦で泣き叫ぶ子供が2人いる、部屋は4畳半と台所だ、6畳と台所だと。そして旦那は朝早く帰って夜遅く酔っ払って帰ってくる。そしてママ友もあんまりない、もしくはうまく人と付き合えない、そういう人がですね、最後の拠り所として、例えばですよ、パチンコに浸ったりですね、それから男性で、ゴミがうまく捨てられない、なんか分別なんていうのはものすごく複雑ですからね。あれは健全な心を持ってどこも精神的にも肉体的にも故障してない人だったらば、あの細かい分別の規則を守ることができるかもしれませんが、ちょっと体の調子悪かったり精神的にイライラしてたらもうできませんね。あれはもう区役所のですね、人が仕事としてやりましたから。だけど我々の日常生活というのはもっと
気楽なもんであるべきなんですよ。まあ、その点では分別しても何の役にも立ててないものを嘘で市役所の仕事の人の仕事を増やしたり、何か廃棄物業者からリベートをもらうってなことが根拠になってですね、やっぱりこういったゴミ屋敷を作ってるんではないか、まあ、少し考えすぎかもしれませんが、私はまあそういう面からですね、ゴミ屋敷というのを見てみる必要がある、そして解決ができると私はそういうふうに思ってます。その時にゴミ屋敷の人をですね、避難だけしててもダメだ、避難3割ぐらいして、あとの7割はやはり直接の原因、まあゴミは資源だというのは嘘をやめるたりですね、社会をもう少し潤いのあるものにするということが大切なんではないかと思います。